到着します。危ないですから足元の黄色い点字ブロックまで下がってお待ちください。 Your attention please. A train will be arriving at track 7. Please stay behind the yellow line. ご乗車ありがとうございました。終点金沢です。お忘れ物ないようご注意ください。北陸新幹線ご利用のお客様は新幹線乗り換え口へお越しください。この列車はこの後ドアを閉めて車庫に入ります。ご乗車ありがとうございました。終点金沢です。車内にお忘れ物ないようご注意ください。This train is out of service and not available.18時35分発金沢市発の特急能登かがり火7号和倉温泉行きです。1号車は自由席、2号車と3号車は指定席です。ホームの上の赤色の能登かがり火の号車番号に合わせてお待ちください。指定席乗車口から自由席車両へのご乗車はお断りします。整列乗車にご協力をお願いいたします。
急白鷺16号名古屋行きです。自由席は6号車と5号車です。ホームの上の電気がついている白鷺の号車番号に合わせてお待ちください。まもなく1番乗り場へ18時53分発特急白鷺16号名古屋行きが到着します。案内ですから足元の黄色い点字のところですからよくお待ちください。次に2番乗り場に入ります列車は19時8分発金沢市発の特急サンダーバード46号大阪行きです。自由席は6号車と5号車です。ホームの上の電気がついているサンダーバードの号車番号に合わせてお待ちください。指定席乗車口から自由席車両への乗車はお断りします。整列乗車にご協力をお願いいたします。特急サンダーバード46号の途中の停車駅は福井、京都、高槻、新大阪です。ご注意ください。まもなく2番乗り場18時8分発特急サンダーバード46号大阪行きが到着します。2番乗り場をご注意ください。こちらと16号名古屋駅から発車します。2番乗り場に停車中の列車は19時7:08 p.m. bound for Kyoto and Osaka. Cars 5 and 6 are for passengers without seat reservations.
2番乗り場に停車中の列車は20時47分発特急サンダーバード50号大阪行きです。自由席は6号車と5号車です。特急サンダーバード号には車内販売はございません。あらかじめ駅の売店、自動販売機などでお買い求めください。まもなく2番乗り場から特急サンダーバード50号大阪行きが発車します。ご注意ください。2番乗り場停車中の列車は21時8分発特急ダイナスター2号福井行きです。自由席は6号車と5号車です。